かったか分かんない。こっか。トーマス、ジェームス、パーチ。パーチ？で？トーマス。Yeah, wait. You pull Thomas. ジェームス。パーチで。あ、そうなの？真ん中ひびが入ってたからこうやって割りました。何？生まれた。かぶりました。同じ？同じや。かぶった。最後。ジェームス。ちゃんと繊維が合いますので動くことができます。